長年の介護、今までご苦労だった。ついでに俺たちの関係も終わりにしよ介護の末見送った義父の骨壺の前で、夫は突然の離婚宣言をした。にやりと笑って、私の反応を楽しんでいるかのように見える。私が突然のことに驚いて何も言えずにいると、続けざまに夫は言い直した。う。一緒になりたい若い女がいるから離婚しようと言っているんだ。仕事を辞めて24時間体制で、家族からの協力も得られず過酷な介護をしてきた私。そんなことはお構いなしに、夫は外で愛人を作り、日々を満喫していたという。義母も夫の発言を聞いて、すべてを知ったようにうなずきながら賛同した。この女より若くて器量がいい娘の方がいいよ。さっさとこの結婚生活を終わりにするんだね。この家にはお袋と新しい妻と3人で暮らす。お前は娘と早く出ていくんだな。私が何も言えずにいると、いつものように罵り、結婚生活の終了を要求してくる二人。これから待ち受ける幸せな暮らしに期待を寄せているようだった。私は自分の人生に光を見出せなくなり、思わず目を閉じた。夫と義母の勝ち誇った顔がまぶたの裏に浮かぶ。その顔を歪ませたくなって、私はある人物へ連絡した。この連絡によって、夫と義母の人生は急転直下することになる。私の名前は塚田理恵。東京郊外のベッドタウンに住む47歳だ。自分で言うのもなんだが、私の人生は山あり谷ありだと思う。私はバブル崩壊後の就職氷河期世代で、大学卒業後に地元の保険会社になんとか就職。手に職をつけたくて、忙しい合間にファイナンシャルプランニング技能士の資格を取得し、お客様のライフプランを一緒に考えたり、アドバイスしたりする仕事をしていた。お金が関わることなので、慎重に接客する必要があって大変だったが、いろいろな境遇のお客様の人生を知れることは楽しいと思っていた。夫の名前は塚田昭彦。私より3歳年上だ。昭彦とは私が勤める保険会社に彼が顧客として来店したことで出会った。家族持ちの顧客が多い中、独り身でやってきた昭彦の印象が強く残り、後日ショッピングモールで声をかけられた時には、すぐに彼だと気づくことができた。一通り立ち話をしてから、一緒に食事をしないかと誘う昭彦。男性経験があまりなかった私は戸惑ったものの、昭彦に押されるがまま食事をすることになった。その日以降も何度かデートをして、少し強引だけど自分をしっかり持っていて、頼もしい昭彦に私は徐々に惹かれていった。そして、昭彦からの申し出で交際がスタートし、私が28歳の時に結婚。昭彦の実家の近くにある賃貸アパートで新生活を始めて、1年後には娘のひなが誕生した。一見順風満帆にも思える私の人生。しかし、私の平穏な生活は、ある人物によって脅かされる。ある人物とは、昭彦の母。私にとって義母になる人だ。義母と私は結婚の挨拶のために初めて会った時から追い合いが悪かった。意地悪な質問をしたり、じろじろと見てきたり、まるで長男である昭彦の嫁に私がふさわしいかどうか品定めしているようだった。しかし、それを咎める気がない義父と昭彦。嫁姑関係はこんなものかと、半ば諦めてその後入籍したが、義母は逐一私に突っかかり、裏では陰口を叩いていた。孫ができれば、多少は関係性に変化が現れるかと期待したが、お腹の子が男じゃないとわかると、役立たずと言って私を罵った。
私は悔しさのあまり、自分の感情を昭彦にぶつけたことがある。お母さんの態度に私は耐えられないわ。男の子じゃないからって、ひなにまで意地悪されるのよ。どうしたらいいの？でも、おふくろが言ってることも正しいだろう。親父も長男だし、長男の嫁は男の子を育てて当然なんだから。昭彦は義母に肩入れして、私の話などまるで聞き入れてくれない。義母は二人の男の子を育てたことを誇りに思っているようで、その影響を強く受けてしまっているのか、昭彦が描く家族の将来設計の中にも男の子供がいることが前提だった。できることなら義母に会いたくなかったが、昭彦は親孝行と言って、頻繁に私とひなを連れて義実家へ遊びに行っていた。義実家へ訪れれば、毎度義母が私やひなに意地悪をしてくるが、昭彦はそれを気にする様子もない。唯一、義父がひなを可愛がってくれたことだけが救いだった。ひなが5歳になった時、私は2度目の妊娠。私にとっては、性別なんてどちらであろうと関係なく、大事に育てていこうと思っていた。しかし、その思いは届かず、お腹の子は流産してしまった。その原因を作ったのは義母だった。義母に頼まれて義実家の庭に洗濯物を干していたところに、運転を誤ったのか、出かけていた義母の車が突っ込んできた。私がいた場所は駐車場から離れたところで、普通なら事故を起こせるような場所ではない。この事故で私はお腹の子を失っただけでなく、生殖器に損傷を受けてしまい、妊娠しづらい体になってしまった。あんたがぼーっと突っ立ってたのが悪いのよ。子供が産めないことを私のせいにしたら承知しないからね。おふくろも悪気があったんじゃないから許してやれよ。可能性が低いっていうだけで、いつかは妊娠するかもしれないだろう。なぜか一切の責任を私に押し付ける義母と、寄り添うつもりもない昭彦の態度に私は呆然とした。呆れすぎて涙を流すことも忘れるくらいに。そんな私に向かって義父は土下座する勢いで謝罪をしてくれた。リエさん、本当に申し訳ない。俺がしっかりすればいいんだが、若い時は仕事ばかりで、妻には子供たちの世話を任せっきりだったから、どうも妻には頭が上がらなくてな。お父さん、お顔を上げてください。私は大丈夫ですから。義父は根っからの優しい人で、億劫な義実家への訪問の中で、私の唯一の癒しだった。義父がいるからまだ耐えられる。そう思っていた。しかし、辛い現実は私に追い打ちをかけるように迫ってきた。第二子を流産して3年後、私が34歳の時、義父が体調を崩して検査入院をすることになり、そこで義父はまだら認知症と診断された。時々義父の発言や行動におかしいなと思うことはあったが、この病気は時間帯によって症状に強弱があるため、認知症と気づきにくい場合がある。医師からは、今は軽度でも今後重症化する可能性が極めて高いと言われ、介護を余儀なくされた。どうにかして義父を助けてあげたかったが、同情だけで完璧な介護をすることは現実的に厳しい。私は都内でプログラマーをしている義弟夫婦を含めて家族会議をして、義父を介護施設に入居させることに決めた。介護施設探しは難航し、思うように決まらず、その間にも少しずつ義父の症状は悪化。運よく義実家近くの介護施設に空きが出たという情報を聞きつけて予約をし、入居まで2週間と迫っていた。義母がこの件に全く関与しないので疑問に思っていたが、誰かがやらないわけにはいかなかったので、私が休日に義実家へ訪れて、義父の世話や入居の準備を進めていた。その時、
昭彦が片付けをする私のもとへやってきた。介護施設の予約、キャンセルしたから。え？私は昭彦が何を言っているのか一瞬わからなかった。義父や家族のためを思って少ない時間を利用して準備をしている中、昭彦は苦労して決めた介護施設の入居をキャンセルしたという。あまりに突然のことに衝撃を受けた私は、ぐらっとめまいを起こした。金をかけて施設なんか入れる必要はないだろうっておふくろが言っててさ。俺も賛成。そういうのは長男の嫁がやることだろ。そんな、介護なんてしたことないし、ひなはまだ小学生で、これからお金がかかるから私も仕事をしているのよ。それなのに勝手なことをして。今の仕事なんかやめればいいじゃないか。それよりも親と同居して介護することがお前のこれからの仕事になるんだ。もう決まったことだから頼んだぞ。昔から強引だった昭彦は悪びれる様子もなく自宅介護を私に押し付けた。さらには私の逃げ場をなくすかのように暮らしていた賃貸アパートの契約も切ってしまった。突如私に課せられた義実家との同居と介護。私に合意なく物事を進める昭彦に怒りの感情が湧き上がる。離婚の二文字が私の頭をよぎったが、ひなへの影響が気になり、不安定な橋を渡る勇気が出ず、結局私は昭彦の言う通り、長らく勤めた会社を辞めざるを得なかった。幸い、ファイナンシャルプランナーの経験を生かすことができて、オンラインや電話でライフプラン相談を受ける在宅ワーカーとなった。しかし、義父のまだら認知症は、その日その日で症状が大きく異なる。いつも通り優しい性格の時もあれば、突然人が変わったかのように周囲に向かって意味もなく怒鳴る時もあった。体は元気なので、ふらっと家からいなくなり、連れ戻そうとすれば暴れて殴られることもあった。そんな状況で私の仕事が順調に進むはずがない。私は昭彦と義母にすがる思いで相談を繰り返した。お父さんの認知症状はどんどん悪化しているわ。このままでは自宅での介護は危険で難しくなるってお医者さんに言われたのよ。お願いだから介護施設に入居させるか介護に協力してよ。そうかい。親父、そんなに認知症っぽく見えないけどな。それにしたって、途中で投げ出すなんて無責任すぎないか？それはあなたがお父さんが普通の状態の時しか見てないからでしょ。もう私には手に負えない時だってあるのよ。私だって仕事をしてるの。やかましい。家族を見捨てるなんて、まったく薄情な嫁だよ。仕事だって大してできてないだろう。お父さんの面倒は死ぬまでこの家で見るんだ。いいね。そんな。私は医師の診断を昭彦と義母に伝えたが、まるで納得してくれない。ほとんど介護に関わらない二人には、義父の認知症の進行具合を理解できないようだ。だから私が自宅で介護し続けることに何の問題もないだろうと思っている。終わりの見えない苦しい日々。義父は医師の診断通り、正気でいられない時間がどんどんと長くなり、家族に対しても当たり散らすようになった。気がつけばひなは成人し、最初こそ義父の表変ぶりに驚いていたが、おじいちゃんに優しくしてもらった恩返しをすると言って、私がしんどそうにしていると、必ず介護を手伝ってくれた。極力ひなに危険がないようにと目を光らせていたが、心なしか義父はひなと接するときは穏やかになっているような気がした。一方、昭彦と義母は相変わらず全くと言ってよいほど介護に協力することはない。義父が深夜徘徊や粗相をする様子を見て介護の仕方が悪いとか
義父に接する態度が良くないとか言って私を責め立てた。明らかに急激において認知症状が重くなる義父を二人は嫌ってどこへ行ったのやら家に帰ってこない日もあった。実の家族から見放された義父を不憫に思うと同時に私の昭彦と義母への苛立ちは最高潮に達していた。そして介護が始まってから13年。義父が心筋梗塞で亡くなった。あれだけ慌ただしかった日々の最後は意外にもあっけないものだった。葬儀が滞りなく終わり、今の一角に設けた祭壇に骨壺を安置していたとき、昭彦と義母が私に近寄ってきた。そして二人で顔を見合わせてニヤニヤしていると思えば、とんでもないことを言い出す。長年の介護がようやく終わったな。今までご苦労だった。ついでに俺たちの関係も終わりにしよえ？どういうことよ。う。だから離婚しようって言ってるんだ。俺には今一緒になりたい若い女がいるからさ。昭彦の突然の離婚宣言。しかも自ら不倫を暴露し、私に結婚生活の終了を要求してくる。義母もそれを聞いて、すべてを知ったようにうなずきながら、聞いてもいないのに、昭彦の愛人について語り出した。あの娘さん、いい子だったわね。この女より若くて器量がいい。あんたがお父さんの介護してる間に、私は昭彦とその人の家に世話になってたんだよ。嘘でしょ？だいたいあんたは、この家の嫁のくせに、もう後継ぎが産めないじゃないか。あの子なら、昭彦と半分くらいの年だし、まだまだ男の子を産める可能性がある。役立たずはもういらないんだよ。開き直ったように私に対する不満を言う義母。不妊の原因は誰にあるのか、本人はもう忘れてしまっているようだ。さあ、昭彦。さっさとこの女との結婚生活を終わりにしな。そうだな、おふくろ。離婚届は持ってきているから、すぐにでも書いて、ひなと出て行ってくれよ。親父もいなくなったことだし、この家にはおふくろと新しい妻と3人で暮らすからさ。私が黙っているのをいいことに、言いたい放題の二人。義父を先ほど見送ったばかりだというのに、なんてことを言うんだろう。本当なら文句の一つでも言い返したかったが、今は何もできないと私は悟った。お父さん、こんな妻と息子に囲まれて、あなたの人生は幸せでしたか？今元気な姿の義父がそこにいるなら、私はぜひそんな質問をしてみたい。またしても強引な昭彦に言われるがまま、私は離婚届にサインをした。ひなに事情を話してから、とりあえず荷物をまとめて、二人で駅前のホテルへ逃げ込んだ。自分の人生に光を見出せなくなり目を閉じると、先ほどの昭彦と義母の勝ち誇った顔がまぶたの裏に浮かぶ。私はその顔が歪むのをどうしても見たくなって、ある人物に連絡を入れることにした。昭彦と離婚が成立して3ヶ月後、私はとある弁護士事務所に招かれ訪れていた。事務所内の応接間に通されて中に入ると、大きめのテーブルを囲むように、昭彦と義母、義弟夫婦が着席していた。どうしてリエがここにいるんだ？お前はもう家族じゃないだろ？そうだよ。もう離婚して家を出たくせに、相変わらずずうずうしい女だよ。私が部屋に入るや否や、昭彦と義母は不満を漏らしたが、中央に座った弁護士がそれを制止した。私が理恵さんを呼びました。というより、今回の件の発起人は理恵さんですので。一体どういうことだよ。弁護士は
テーブルの上に一通の手紙とボイスレコーダーらしきものを取り出した。手紙の表紙には遺言書と書かれている。そう。今日集まった目的は義父の遺言書を公開し、遺産分与について決定することだった。義父が認知症を患う前に、地元でも有名な弁護士事務所と深い親交があると話していたことを私は覚えていた。家を追い出されたあの時、一縷の望みをかけて私はこの弁護士事務所を頼った。すると私の願いが過去に届いたのか、義父は私の知らぬ間に遺言書を弁護士に託していたのだ。遺言書を確認しに来た義母と昭彦は、その内容をかなり心待ちにしている様子だった。個人の配偶者と長男だから優遇されて当たり前と思っているのだろう。まずはこちらをご覧ください。弁護士は手元にある手紙を広げてテーブルに置いた。昭彦と義母が急いでそれを覗き込む。すると先ほどまでの表情とは打って変わってみるみると青ざめていった。なんだこれは。衝撃を受けた昭彦は思わず大声を上げた。義母も驚愕の表情を浮かべて手で口元を覆っている。弁護士は全員にわかりやすいよう淡々と話し出した。要約して読み上げますね。遺言書は遺言者の有する財産を遺言者の長男の妻の理恵と次男の蜜郎に相続させる。その他の人物への相続は一切行わないものとする。どういうことだい？妻の私と長男の昭彦を差し置いて、なんでこの女が相続できるんだ？弁護士の説明に義母は納得がいかない様子だ。昭彦も首を縦に大きく振って義母の意見に賛同している。義弟夫婦も顔を見合わせて事態が飲み込めないのかこそこそと話し出した。書面だけでなく個人の義雄様からは遺言書に対する音声データも預かっております。弁護士は先ほどテーブルに置いたボイスレコーダーの再生ボタンを押した。ザーザーとした環境音が流れたかと思ったら、次に懐かしい義父の声と聞き慣れた娘のひなの声がその小さな機械から聞こえてきた。ひなちゃん悪いね。手伝わせてしまって。どうも機械の使い方がわからなくてね。気にしないで、おじいちゃん。多分これで取れてると思うから喋ってみて。ありがとう。助かるよ。家族のみんな、まずは病気になってすまない。こうしてまともでいられるうちに、ひなちゃんに協力してもらってメッセージを残しておく。みつろうも、この機会を貸してくれてありがとうな。ハキハキと話す義父に私は驚いた。亡くなる直前の義父はもうほとんど正気を失っている状態でまともに会話が成立しなかったからだ。ひなの声色から古いものではなく割と最近に取られたものだとわかる。そこで私は義父がひなと話している時だけは穏やかだったことを思い出した。ボイスレコーダーを義父に貸した義弟の蜜郎は義父の懐かしい姿に触れて少し目に涙を浮かべていた。それとは対照的に昭彦は焦っていた。まずはじめに、りえさん、そしてひなちゃん、俺の面倒を十数年見てくれてありがとう。君たちの献身的な行動にはいつも感謝している。お父さん。私は義父からの突然の感謝のメッセージに胸がいっぱいになった。身近な人からは誰からも感謝されなかった介護がようやく報われた気がした。一方で、妻と長男はまるで俺を汚いものを見るような目で見て、そばに寄ろうともしない。その上、俺が正気じゃないと思って、散々目の前で悪口を言ってくれたな。
正気の時もあったから覚えているぞ。おじいちゃん、その記録も残しておいた方がいいんじゃない？録音の仕方を後で教えてあげるからさ。ひなの提案に義父は笑っていた。弁護士は一度音声データの再生を止めて、別のデータに悪口の証拠が残っていることを明示すると、義母と昭彦は気まずそうな顔で目を泳がせた。義父の予想外な行動に私も義弟も先ほどからずっと驚いている。それから、遠方に住む蜜郎が介護をできない代わりにと言って、毎月金銭を昭彦に渡しているはずだ。だがおそらくその金は理恵さんに渡っていないだろう。すでに昭彦と妻が使い果たしている。なんだって？お父さんの古い通帳が部屋に隠してあったよ。確かに毎月、蜜ろおじさんから5万円ずつ振り込まれてるけど、だいたい次の日には引き出されてるね。そうだ。そしてこれは前に昭彦が俺の部屋から出るときに落とした競馬の馬券だ。合計5万円と書いてある。どうやら昭彦は俺の介護費用をギャンブルに使っていたようだな。それを聞いた義弟は目を丸くした。席から勢いよく立ったと思ったら、そのまま昭彦の胸ぐらをつかんだ。昭彦の動揺ぶりを見ると、おそらく義父の語った言葉は真実なのだろう。兄貴、どういうことか説明しろ。いや、それは。蜜郎さん、私はそんなお金のやり取りがあったなんて、今まで知りませんでした。お父さんの言う通り、昭彦さんのところで使われて消えてしまっています。別に、毎月競馬に使っていたわけじゃないぞ。おふくろだって、その金を当てにして旅行とか行ってたしな。昭彦、余計なことを言うんじゃないよ。義弟に蹴押された昭彦は、思わず口が滑ってしまい、さらに義弟を怒らせた。昭彦と義母は、おそらく10年以上もの間、義弟のお金を使い込んだようだ。合計して600万円以上にもなる。親父を施設に入れないって言うから、あの金はお礼も兼ねて渡していたんだ。でも介護は理恵さんとひなちゃんに任せきりで、兄貴もおふくろも関わってなかったんだな。ふざけるな。今すぐ俺が渡した金を返せ。でなければ、おふくろと兄貴の2人まとめて訴えてやるからな。そんなこと言わないでおくれよ。私は老いぼれで働いてないし、もう金はないんだ。昭彦、あんたが責任を持って蜜ろに返してやるんだよ。なんで俺なんだよ。おふくろだって一緒になって使ってたくせに。目の前で繰り広げられる壮絶な親子喧嘩に兄弟喧嘩。優しい義父だったら、本来こんな家族の争いなんて望んでいなかっただろう。しかし、妻と息子に虐げられ続けた義父は、きっと我慢の限界だったのだ。家族同士がどうなろうと、お構いなしになるくらいに。そう思うと、悲しいやら悔しいやら、私は複雑な感情になった。私の方で所持している吉尾様の遺言は以上です。何かご質問などはございますか？すみません。慰謝料の相談ってできますか？そこの元夫が不倫をしていたそうなので請求したいんです。なるほど。もちろん可能ですよ。不定の事実を知った日から3年間は訴えが有効ですので。おい、嘘だよな。俺はこれから蜜ろにも金を返さなきゃいけないのに。私に隠れてお金を使い込んでいたんだから、借金でも何でもして、全部まとめて払いなさいよ。それから、あなたの愛人にも慰謝料請求するから、連絡先を教えなさい。なんだって？やめろよ。彼女は関係ない。
関係ないわけないじゃない。張本人よ。教えないなら勝手に探すから、もういいわ。私は弁護士に今後については改めて連絡すると伝え、この混沌とした空間から抜け出した。後ろから明彦と義母が私を呼び止める声がしたが、私はそれを無視して振り返ることはなかった。遺言書公開から半年弱過ぎた頃、私はショッピングモールで買い物をしていた。かつて明彦に再会し、食事に誘われたこの施設も、だいぶお店が入れ替わり、時の流れを感じる。そんな時、明彦から何度も着信が入った。はじめは無視していたが、何度も私のカバンの中で震えるスマホが鬱陶しくて、諦めて電話に出た。するとスマホの向こう側に、大の大人かと疑うくらい、激しくおえつを漏らしながら泣く明彦がいた。お前、何をしたんだよ。何をしたって？彼女と連絡が取れないんだ。お前が何か余計なことを吹き込んだんだろう。せっかく若い美人と付き合えて、俺は鼻高々だったのに。何を言っているの？あんな若い子があんたの相手なんて本気でしてると思ったの？やっぱり会ってたんだな。そりゃ500万円くらいは使い込んだが、俺は真実の愛だと思っていたんだ。お前が俺たちの愛を邪魔したから彼女はいなくなったんだ。どうやら明彦は愛人の本心に気づいていない様子だった。呆れた私は数日前に起きた出来事を明彦に語った。私は興信所に依頼して明彦の愛人を探し出していた。明彦からは弁護士事務所での一件の後、すぐに浮気に対する慰謝料の支払いがあった。弁護士の手腕ももちろんあるが、私が愛人を探し出すことを明彦は恐れて、いち早く慰謝料を支払って事なきを得ようとしていたのだろう。そんなことで私が許すはずがないのに。明彦には散々愛人の居場所を聞いたが、無言を貫いていたので、しびれを切らした私は興信所を頼った。そして、ついに愛人の勤め先を見つけることができたので、私は彼女の仕事終わりを狙って接触した。あなたが深津さやさんですね。私が呼び止めた女性は、娘のひなとあまり変わらないくらいの年齢で、ブランドバッグを肩から下げ、髪も爪もバッチリ手入れが行き届いた美しい人だった。どちら様ですか？私は塚田明彦の元妻です。私がここに来た理由は言わなくてもわかりますよね。そう言って近くのカフェへ誘うと、意外にも彼女は抵抗することなく素直にうなずいて、私の後をついてきた。さやと向かい合わせで座った私は、2人分のコーヒーを注文した後、テーブルの上に半年間で集めた浮気の証拠を広げた。何かしら言い訳をするかと思ったが、さやは観念したように頭を深々と下げて、私に不倫に対する謝罪をしてきた。あの明彦の不倫相手なら、もう少しどうしようもない女だと思っていたが、拍子抜けだ。さやに会ったことで、以前から考えていたある疑問が私の口からついて出た。どうしてこんなにも年の離れた明彦と恋愛しようと思ったの？正直、あなたのような人なら、もっと同世代の良い男性がいたんじゃない？実は、明彦さんとはパパ活で出会いまして、明彦さんは臨時収入があるからといって、私に毎月数万円ほど援助してくれました。なんと明彦は義父や家族を放っておいてパパ活に励んでいた。貢いだそのお金の正体はと考える余地もなく、義父の介護費用だとすぐに分かった。うちの実家が貧乏でお金がなくて、
そんな時にパパ活をしていた友人から明彦さんを紹介してもらいました。明彦さんにお会いしてからこの通り生活が豊かになりましたし、明彦さんのお母さんにもよくご馳走になりました。お金をくれるというなら甘えておこうと思って悪気なく。そのお金が義父のための介護費用だったとしても、悪く思わずにいられますか？え？私の問いかけに、さやは面を食らっていた。そんなさやを気にせず、私は光彦との結婚生活の中で起きた事実を事細かに伝えた。義母と折り合いが悪く、いびられていたこと。義母のせいで不妊体質になり、それに対する謝罪を受けていないこと。明彦から家族をないがしろにされていたこと。義父の介護に協力せず、さらに介護費用まで使い込んでいたこと。話にしてどのくらいの時間がかかったかはわからない。しかしさやは最後まで黙って聞いていた。いや、衝撃のあまり声が出なかったと言った方が正しいのかもしれない。私が話し終わると、ようやくさやが小さな声で喋り出した。そんな、お父さんに介護が必要だったとは知らなかったです。私の亡くなった祖父母も介護を必要としていて、そのせいで実家は貧乏になったので、介護の大変さは分かっているつもりです。そうですか。分かってもらえれば嬉しいですが、これから明彦と関係を続けたいなら気をつけた方がいいですよ。もしお母さんに介護が必要になった時、おそらく明彦はあなたに介護を強引に押し付けると思います。私がされたように。おっしゃる通りですね。教えていただいてありがとうございます。目が覚めました。さやはまた深く私に頭を下げた。そして今までの償いと言って私へ慰謝料の支払いをする約束を取り付け、明彦との関係は終わりにすると誓った。私はその場で約束事を書面に残し、それ以降二度とさやに会うことはなかった。事の顛末を聞いた明彦はショックを受けてさらに泣きわめいた。愛人の名前を叫び、一人で悲劇の物語を広げている明彦の声が不快だったので、私はそれから何も言わずに勝手に電話を切った。二度とこんな人と関わるものか。そう決意して近くにあった携帯ショップへ入り、私は連絡先を変えたのだった。私が塚田の線を抜いて約1年経ったある日のこと。私は元職場の上司だった人が入院したため、お見舞いのために病院へ来ていた。お見舞いを終えて病院から出ようとすると、後ろから私を呼ぶ耳障りな声が聞こえた。リエ。振り返ると、そこには明彦がいた。二度と関わらないと誓った相手との遭遇に、私は絶望的な気持ちになった。明彦には何度も再会する運命なのか。そんな運命があるなら、今すぐ縁切り神社へ行ってお祓いしてもらいたい。リエ、会いたかったよ。連絡しても繋がらないから不安だった。私は会いたくなかったわ。なんでこんなところにいるの？実はあの後、おふくろが倒れて、今は寝たきりで介護が必要になったんだ。俺は介護のことなんてよくわからないし、家事もできないから。おかげで家は散らかり放題で、俺は腎不全になって、ここに通院中なんだ。鞘にも逃げられて音信不通だし。なあ、俺たち再婚しないか？お前は長年親父のことを見ていたから、介護には慣れているだろう。俺の代わりにおふくろのこと見てやってくれよ。はあ？何言ってるの？お前は在宅の仕事も中途半端だったし、どうせ今はそんなに稼ぎもないだろう。俺と一緒に暮らせば苦しい生活をしないで済むんだから。なあ、そうしろよ。明彦は
私の腕をつかんですがりついてきた。道行く人の視線が痛くて恥ずかしい。私は昭彦の愚かな行動についに頭にきて腕を振りほどいた。やめてよ。その強引さにもううんざりなの。それに、私仕事を再開したから生活に困ってないし。え、仕事を始めたのか？そうよ。さっきお見舞いに行ってきた人の抜けた穴を埋めるために保険の相談員に復帰したから。資格を持ってるおかげで好待遇で戻れたから収入も安定してるし、あなたの心配には及びません。昭彦は私が再就職したことが予想外だったのか、まるでだだっこのように騒ぎ出した。病院の前でも気にせず暴れるその様子に周囲にいる人はドン引きしている。病院の中から警備員が出てきて、昭彦は後ろから羽交い締めにされながら私に向けて叫んでいた。嘘だろ？俺を見捨てるつもりか？お前だけ幸せな人生を送るなんて許さないぞ！私はできるだけ他人のふりをしたくて、昭彦の呼びかけは無視して、急いでその場を立ち去った。警備員の人には申し訳ないが、後のことは任せよう。弁護士事務所に集まったあの日、義父からのボイスメッセージには続きがあった。あの場にいた人たちは最後まで騒いでいて聞こえていなかっただろうが、私には義父の声が届いていた。俺は人生幸せだったと思っている、と。義父は自分が重い病気にかかっている中でも、それを受け止めて人生に幸せを見出していたのだろう。人生は山あり谷あり。保険の相談員に戻って、お客様のいろいろな人生に触れることが多くなり、改めてそう考える。私の20年近い結婚生活は山を登り続け、谷に転げ落ちる日々だった。だが、それを乗り越えたからこそ、今まで見えなかった美しい景色が私を待っているかもしれない。ここからは私の時間、私の人生を楽しんで歩んでいこう。そう心に誓って、私は今日も生きている。